敦賀芸にもよき港、降りてみてこんなところを、ケーキの松原、ケーキの海、寛平大社、ケーキの宮。ここ敦賀駅は明治43年に移転建築されてから戦災で焼失するまでは北陸線で最大という駅舎の異様を誇っていました。その後昭和26年北陸線で初